どうも、エルザレルです。ファイアーエムブレム風化雪月やっていきましょう。そうですね、前回についてハード一人旅、縛りやっていきたいなと思います。じゃあ、早速やっていきましょうか。白雲の章、赤老の説、炎と闇の春道。生ける者が姿を隠し始め、フォドラに長い冬が訪れる。霧氷がじんわり降りていくように、ファーガスの北から寒さが覆ってゆく。山際に沈みゆく夕日が狼の生え変わった冬毛を赤く照らすと、それを見た狩人は言う。赤老が出たと。さあ、11月ですね。5000円支給が入ってと。といったところだな。本当に疫病の類ではないのか？ええ、医学に絶対はないけれど、可能性は限りなく低いんじゃないかしら。落ち着きなく動き回る、攻撃的になる、逆に寝込んでしまう、眠ったまま起きない。これだけちぐはぐな症状が見られるなら、考えられる原因は複数の毒物か魔導、しかも闇の魔導か呪術の類か、そのあたりじゃないかしらね。マヌエラ、ルミール村の件か？今の話本当だろうな？あら、ジェラルトさん、どこから聞いていたの？疫病の類ではないってところからだな。俺もこいつもルミール村の連中には世話になったことがある。あの村で何かが起こってるっつうなら、俺たちでどうにかしてやらねえとな。現地の状況を確認してきた。詳しい話は騎士の間で聞いてくれ。私はこれで。マヌエラ、協力感謝する。先生には助けられた恩もあるし、ルミール村に行くときには付き合ってあげるわ。なんだったら二人っきりでも。嬉しい、遠慮したい。嬉しいにしとこう。まあ先生ったら。悪いが、いや、女なんだけど、ね、村に行くときは俺も一緒だろう。さて、俺たちも行くぞ。ええ、またね、ジェラルトさん。先生、俺は一旦部屋に戻るが、お前はどうする？時間があるなら先に騎士の前へ行って話を聞いておいてくれると助かるが。ん？様子が。おい、どうした？大丈夫だ。変だと大丈夫じゃないな。イギリスに戻れ。お前は平気な顔で無理をするからな。わかったか？まあ何かしら変化が起きてきているのは間違いないね。なんじゃ今のめまいは。わしまで気持ち悪うなったわ。いや、初めてではない。わしもかつてこのような。さあ、まず教えてか。まあ3回ぐらいはなんか遊べる感じやね、いろいろとね。分かってきたかも。教えてよ。お殿下の使い主義だ。しかし、さっきの話、料理が分からん。なんでした。逆に何でもね。やる気上がんのか。先生。重曹かな。お、イベント。なるほど、そうでしたか。それでしばらくはここに滞在されると。正直驚きました。ここ数年は正教会への寄進も控えておられたようですし。それは単に
領内の懐事情によるものだ。正教会との関係に変わるところはない。ところでディミトリ殿、エーデルンガルトは今士官学校に？アドラークラッセに外出の予定はなかったはず。会いに行かれてはどうです？ではそうさせていただこうか。たまには名の姿も見ておきたい。ああ、無論こうして義理の甥と言葉を交わせたことも嬉しいがな。そうですね。こちらこそ、叔父上。なあ先生、見ていたなら声をかけてくれてもよかったのに。いや、複雑すぎて難しいよ。今のは誰？あの方は帝国の摂政アランデル公、エーデルガルトの叔父にあたる方だ。はあ、おぎと呼ばれていたが。あの方は俺の警母の兄でもあってな、血縁はないが俺の叔父になるわけだ。ああ、エーデルガルトとは親戚？そうだな。俺の警母はエーデルガルトにとっては実の母親にあたる人で、つまり俺とエーデルガルトとは義理の師弟ということになるな。まあこの話はおいおいするよ。今は村の調査に向けて準備を進めよう。へえ、それはそれで意外やな。ふん、帝国の公女と王国の王子が義理の師弟とは、ちといびつな話じゃの。そうやね、だから気にかけていたのか。誰とて家族には思い入れを抱くものじゃ。そう、このわしとてわしにも家族がおったはずじゃ。それも大勢。なぜ思い出せぬん、わしの家族一体どこで何をしておるやらの。よい。ところでお主、アランデル校の名に聞き覚えがないとは言わせぬぞ。どっちだったっけ？ショコかな。そうじゃ、ディミトリがショコで何やら探っておった時に見た名じゃな。アランデル校とやら死んだものと思うておったが、ピンピンしておるではないか。まあ確かに言われてみればって感じやね。しかし、あやつは叔父の寄進記録など調べて何を知りたかったのじゃ。お主にまだ教えておらぬ事情がこれでもかとありそうじゃの。まあさっきの話だけでもだいぶ複雑だしね。ありがとうございます。お前とならはい十分訓練だね。まあ何かしら関係性がいろいろとこじれてる感じはするけど、そうだね、とりあえず25日が出撃なんで、それまではちょっといろいろとやっときますか。資格試験で言うと操術 A だもんな。飛行 B プラ、飛行も上げたいんだけど、そもそもペガサスね。そうね、飛行はやっぱ誰かに鍛えてもらってあげないとっていうとこだね、そもそも。まあまあまあ、とりあえず準備して、そうですね、今節のイベントでもやっていきますか。ということで、そうですね、一応準備していきたいと思います。はい、ということで、お話の方終わりましたね。で、赤色の節、節ということで25日になりましたので、課題の方やっていきたいなと思います。ルミール狂乱戦ですね。ルミール村を緩やかに襲っていた異変は
突如として牙を剥いたと。燃え上がる炎を飛び交う怒号と悲鳴、そんな混乱に包まれる村を怪しい影が見つめていた。じゃあやっていきましょう。どうやら不穏な連中がいるようだが、まずは村人の救援が最優先だ。いいな。俺がここで正気を失った奴らを引きつける。その隙にお前らは村の連中を救ってやれ。さあ、助けてやれということで、どういう感じかな。とりあえず倒さないといけないのは間違いないんだけど、結構交通法左からぐるーっと回って、どうかな、右近いけどな。焦らず戦おう。殺す。これで決める。とりあえず時計回りで回ろう。切り込むか。まあ問題はね、味方の方に行ってくれるのであれば、とりあえずディミトリが襲われないようにしとかないと。これは何名助けたかでなんか変わる感じかな。トラップもあるかって考えると、トラップがある右側はほったらかしても意外と良さげだった感じだね。さあ一気にスキップして、先に相手を出しているの。ショコバンのトーマシュドなのか。さあね、ショコバ、侵入可能。なるほどね、時間稼ぎはある程度できたっていう感じか。飛ばしの、いやー多分変えてた方が良かったかな。編成ね、編成というかジョブをね。ジェラルドがやれるっていうことはよっぽどじゃないとないとして、できる最高度かができると一番いいなっていう気はこの経験は糧になるするけどな。自ら炎の中に、ある程度のところまで行けば逃がすことができるって感じか。やっぱ報酬の魚？
さあさあ、ちょっとずつね。さすがにそんな急に増えるってことはない感じもするね。まあでも結構楽な感じで。トーマシュ殿、ここで何をしているのです？わしはトマシュなどではない。我が名はソロン、人の世の救済者だ。どうだ、驚いて声も出ぬか。仮の姿にまんまと騙されよって。わしがガルグマクに潜んでおったのは、フレンという小娘の血を手に入れるため。この血があれば我らはまた一歩大望の実現へと近づく。さあ、敵将の撃破ということで、化けの皮が剥がれた感じだね。俺は楽しませて。騎士が出たか。あれは死神騎士。あいつもトマシュ、いやソロンの仲間なのか。よし、助けられるだけ助けたな。あとはソロンだ。あいつを引っ捕らえるぞ。さあ、捕まえるか。倒したら終わりな感じはするけどね。で、アイテムは、まあ倒すか。不吉なる強制兵よ、この機会に貴様の力を測らせてもらおうか。よし。うん、あっさり。貴様、なぜこの村を狙った？何を企んでやがる？実験台など誰でもよかった。成果は十分。帰らせてもらうぞ。ここは飛行。おい待て。消えちまったか。俺は村内を見回ってくる。生きている者がまだいるかもしれない。あ、やっぱそれなりに。うん、今回は結構あっさりと。うん、あっさりだね。ほんとあっさりだったね。まあまあ、ということでとりあえず話がやっぱ動き始めてきたんで、あんな感じでいろいろと出てくる感じかなと思いますね。はい、ということで今回ここまでにしましょう。まあちょっと今回は話がメインという感じでしたね。ということで、また次回楽しみにしといてください。よければチャンネル登録高評価もぜひともよろしくお願いいたします。それではまた次回会いましょう。ほんじゃあまたな。